その剣はキリトのものです。早く返しなさい。俺たちはちゃんとそいつに剣を貸してくれって言ったぜ。そしたらそいつ気前よく貸してくれたんだよ。はあはあって言ってさ。朝からあのいまいましい白金菓子にかかりきりなんじゃ。大の男が十人がかりで斧を振ってもこれっぽっちも進まん。そんなわけでな、月に一度の取り決めではあるが、今回だけ特別に力を貸してもらえんかな、アリスや。わかりました、バルボッサさん。今回だけということでしたら。ごめんなさい、キリト。少しだけあなたの剣を貸してほしいの。ありがとう、キリト。なんだこれ、偉いぞ。だからあんな女でも白金菓子を一発で倒せるんじゃねえか。いいから、おいおい、そんな細っこい剣で白金菓子を倒す気かい。剣が折れちまうぞ。なんだよ、ハズレか。そっちに倒れますよ。